どうぞ。あ、はい。白川くんはモーツァルトが好きだったね。あ、はい。ウィーン古典派が特に好きなんです。モーツァルトは恋多き男性だ。君もそうなの？あ、いえ、私は一人の男性をひたすら思い続けるタイプというか、その、もしかして僕のことずっと思ってくれてた？僕の勘違いかな。あ、いえ、でも今はバイオリンで認めていただきたくて。バイオリンはいいから脱いでみよう。え？演奏はいいから脱いで。あ、はい。いいよいいよ、手伝おう。いや、触んないで。大丈夫だよ。叫んだ。すいません、私。でもなんで？だって私今日は先生にバイオリンを聴いていただきに。バイオリン？言っただろ、君には他の人にはない魅力があると。君の魅力は見かけだ。見かけだよ。君の魅力は見かけのみ。実力もないくせにプライドだけは高い、その高慢ちきな顔たまらないよ。幸いこのカルテットは見かけ重視だ。君程度の演奏も僕のテクニックでどうにでもできる。だから露出してアピールしてみろと言ったんだ。ほらほら、早く脱いでみようよ。いいのか、後悔するぞ。二流音大をかろうじて卒業した程度の実力で音楽の世界で普通に食べていけるなんて本気で思ってたのか。になる。あ、立派にバイトして正社員になって、音楽なんて、音楽なんてもう。どうしたのよ、リコ。憧れてたのに行かせてももらえなかったよ。悔しい。泣かないでよ。川崎さん来てるよ。メイク直しといて。